今日はまあまあええ肉。ちょっとサシがきつすぎるな、おっさんには。塩コショウのみで焼いて食うならまあうまいやろ。はい、焼けましたね。これまだあかんよ。ええ肉は。なかなか甘い。2、3枚でいいけどな。もういいわ。舞茸きつねうどん。これネギないのがちょっとショック。ネギ山盛りして絶対舞茸の入れがね、劇的に味が変わる。私やったよな。以上か。これなんかしてる？オオカミとかなんかあったよな。それお前オオカミに寄生獣2匹みたいになってる。お前怖い。これオオカミじゃんこれ。あ、お前なんとなく口がイブちゃん。右の目はカニ。ちょっちょっと目のでかいカニ。となんか右や。どう見ても。これカニ。足ないか。そっちやろ。それがカニちゃん。一本。右や。指が開かんよ。寄生獣や。夜中の骨はやけ。夜中って何時やけ。10時ぐらいか。一周回ってくる。いいね、この火だけの明るさ。あと虫の声。今日はでもやっぱあれやな。明日曇り雨言うてるから星は出てないよ。残念やね。曇ってる。ちょっとやっぱり前島とは違うな。俺ヘリコプター飛ばへんから。でも今日晴れとったら昨日結構星が綺麗かな。今まで星を意識してみたらな。何を頼むの？星を意識して見てないからなって言うと思う。っていう中にさっき泣いてたよ。火強しようか。ソーセージ用に。単にオリーブオイルのすき焼きなんやけどな。イタリアンすき焼きなんやけどな。塩コショウと。これ塩だけでもほんまうまいね。まあ堀に染めてるけど塩コショウだけでも全然うまい。実はうまい。岩塩やってもっとほぼ寝てるやん。食いながら寝んの。結構腹膨れるね。いやこれ結構まあまああるで。お前のフードファイターでもパンがね、パンがなまだあんの。パンが膨れる。パンある。なんで混ぜや。いい感じ。好きに焼いて好きに食うて。これはうまいね、これ。うまいわな。
うわうまい。うまそう。まあ普通や。カマンで言うやつはこのことやな。うん。いいやこれうまいこれ。見てこれ。うわうまい。これはうまい。堀西と塩コショウだけでもうまいやろ、意外とな。これはうまいわ。これはやばい。巻き取ってきて。もう本気の焚き火やな。高橋、くべすぎ。それ置いとけ。何したいの。ええけど。でもちょうど思い出っちゃう。意外とでかいの持ってきてるな、お前。すっごい巻きが早くこうできてくるよね。山に行くと。すぐ1時間分出るな。この小枝のな巻き好きやね俺。意外とガタガタ言うてんと切れっていう話。桂これだよな。うん、カズラこれ何の話やねん。この白い火があんのも好きなんやけど。細い木やし燃えてそのまま終わりや。一瞬やからな。でもまあいい火やわな。靴はならではのその辺に折ってる木を焼くってやつや。うん10月31日 13.5 度雨雨やね、雨やからこう引っ張って雨の空気なんかったのね。まあしゃあないわね。山の天気が変わりやすいからここの100張りの人たちも大変やね。みんな大変や。撤収が大変やわ。ちょっと降ってるけど。ティッシュ、ここはった。